皆さんこんにちは、 JA タウンオフィシャルサポーターの秋元真夏です。さあ今回はですね、お料理企画ということでエプロンを着てるんですけれども、こんにゃく、皆さんどこが産地かご存知でしょうか。群馬県のこんにゃく芋っていうのがすごく有名だと思うんですけれども、今ちょっとこう消費が低迷していて、皆さんにもこのこんにゃくの良さをより知ってもらいたいということで、今回その調理をしていきたいと思います。じゃあ皆さんで食べて応援していきましょう。ゆるふわタイムスタートです。秋元真夏のゆるふわタイム。さあ、あれなんですよ今一人ぼっちでして、見えてるかな、あの遠くのカメラね、本当に人がいないんです。勝手にやってくれということだそうでちょっとスタッフさんはすごい遠くにいるんだよな。だからここから私はこの群馬県のこんにゃくを使って調理をしていきたいと思うんですけれども、まずはですね、こんにゃくステーキっていうのを作っていきます。作ったことある方いますかね。このね、大きいこんにゃく丸々ステーキにしていきます。はい、じゃあやっていきましょうか。じゃあこんにゃく、じゃあまずこのこんにゃくに網目状のちょっと刻んでいきます。すごい、このこんにゃく触って思ったんですけど、すごく柔らかいです。柔らかくて、このなんか味が染みやすそうな感じっていうのかな。結構ね、こんにゃくって煮込まないと中まで染みなかったりしますけど、入っていきやすそう、味が。そうだからね、一人でやってるということは、こうスタッフさんが、山夏さん普段こんにゃく使いますかとか、普段どんな感じで食べてますかみたいなね、声もないわけですよ。ということはもうほんと一人で喋んないといけないということなんですけども、じゃあ私がもうね、自分もスタッフさんになったつもりで自分に質問をしますけど私ね、その群馬県のね、こんにゃくもちろん有名なの知ってたんですけど、その消費が低迷してるっていうのを逆に知らなくて、今回初めて知って、それがなんでかというと、私本当に普段からこんにゃくめっちゃ好きで、すごい食べるんですよ。山形県にね、こう産地ロケで行かせていただいた時とかも、帰りの新幹線乗る前に玉こんにゃくを大量買いしたりとか、東京にいる時でも玉こんにゃく買って煮物にしたりとか、まあ、すき焼きとかね、そういうのも好きなので、まあ、そこに白滝もこんにゃくなのでそれ入れたりもしますし、大根とこんにゃくをサイコロ状に切るんですよ。醤油とみりんとお酒とあとだし汁で煮込んで、で高菜爪をねパラパラっと入れるとめちゃくちゃ美味しいおつまみになるんですよ。でそれで最後お皿に盛り付けた時に鰹節をかけるという、もうめっちゃおすすめなので、こんにゃくは私的に結構ないと困る食材なんですけど、皆さんにもそれをねより知ってもらいたいということで、今からステーキを作っていきます。はい、じゃあ、網目状に切り込みを入れましたので、次にんにく、はい、にんにく切っていきます。なんか寂しいですよね、あーみたいなさ反応がさ皆さんしてくれるんですよ、普段ね、ここら辺でね。でそっち見たりとかして、あ、この話して大丈夫かなとか、この話で今合ってるかなとか確認してるんですけど、それがないわけです。寂しい。それこそ白滝って結構賞味期限が長くないですか。買いだめしといても大丈夫な印象があって、でしかもこうちょっとダイエットしたい時とか、こう食事制限したいけど満足度は欲しいなっていう時とかにちょこっとこう入れるだけで使えるので、私は割とね常に入ってるかも、冷蔵庫に。ちなみにですね、今回この群馬県のこんにゃくのセット、見えてますか、こちらにあるんですけど、すごいね、いろいろ入ってるんですよ。玉こんにゃくだったり白滝だったり糸こんにゃくだったり普通のこんにゃくだったり、いろいろ入ってるんですけど、対象のこんにゃくの商品を買っていただいた方は 10% 以上のオフということで、対象商品を購入した方全員にこんにゃくに合う味噌だれをプレゼントしてるそうです。だからちょっと味噌田楽風なね、私のマネージャーさんが好きなメニューもできるということで、マネージャーさんも遠くにいるんですちょっと本当に一人です。JA タウン群馬、世界を変えた富岡製糸場、
だるまの生産量日本一、群馬の美味しいふるさとをお届け。産地直送通販サイト、ぜえたう。じゃあ火にかけていきましょう。はい、ごま油を、ま、大さじ1ぐらい。最初弱火でニンニクをね炒めます。で、香りが出るまで炒めましょう。これなんか過去一あれじゃないですか、すぐ作りやすいメニューじゃないですか、このこんにゃくステーキ。もしかしたら、はい、ちょっと焦がさないように弱火がポイントです。こんな感じですね、みじん切りにして。よく考えたら YouTuber さんは普段からこれってことですよね。こう、まあ、スタッフさんがいる場合もあると思うけど、こう一人でやられてる方もたくさんいるから、そう考えるとすごいですよね、その話の引き出しの多さというか。私はちょこちょこ困ってしまいますけど。さあ、これ何だと思いますか皆さん。これこんなね、調理場にないはずのものが、これはですね、私が何か困った時に押したらあっちからスタッフさんが飛んできてくださるということで、使う時来るかな。ちょっと試しにこう呼ぶわけではなく、こういうものだよということで、はい、これを鳴らすとスタッフさんが来るという、あの本当に飲食店システムですね。あ、早い、来ちゃった、大丈夫です。違う、ごめんなさい、試し鳴らしでした。はい、失礼しました。ちょっとお肉のね、ステーキと同じようにこんにゃくに塩コショウをしていきます。はい、表面どっちも裏表、はい、焼いていきましょう。あ、いいじゃん。これちょっとね、こんがりさせるのがポイントみたいなので、こう水分しっかり飛ばしてね、タレが絡んでくるようにしていきたいと思います。いや、いいよ、美味しそう。お腹すくな、これは。あ、そしてですね、先ほどね、最初のこんにゃく買っていただいた方は 10% 以上オフっていうのと、買ってくださった方全員にこんにゃくに合う味噌だれをプレゼントするっていうお話があったんですけど、ゆるふわタイム購入するときに書いてくださった方の中から抽選で10名様に番組のオリジナルプレートもプレゼントしております。なのでね、皆さんにぜひいろんな調理法で試してお家で楽しんでもらいたいなと思います。どうかな。はい、でちょっと裏返していきますか。はい、よっ、おー、うわ、美味しそう、見て、わー、あ、くぼっちゃ、くぼっちゃ。さあ、何を話しますか。何が、みんな何を聞きたいかな。最近何作ったかな、お料理。まあ、変わらず和食が多いんですけど、もうそれこそこんにゃく使ったのだと豚汁とかにもこんにゃく入れるんですけど、その時はこのね、ステーキ用に使ったこの大きいやつをこうなんかスプーンとかでこう端っこからこう削っていく感じにしたりとか、もうほんと手でちぎっちゃったりとか、そうするとこう味が染み込みやすくなって、綺麗に切るよりもこう浸透していくので食べ応えもあるし、味も染みてめっちゃ美味しいからおすすめです。はい、ネギ切りましょう。ネギもね、必ず家にあるな。あの食料保存袋みたいな、あのそれに入れておくとちょっと長持ちするみたいな。だからもう私は野菜買って帰ったらもうそれに一気にバーッと入れて野菜室に入れといて、結構割と長く使ったりとかしますね。はい、みじん切りできました。焼肉のタレ絡ませます。はい、味付けはこれだけだそうです。簡単、いくよ。わー、わー、おいしそう。うわ、絶対おいしいじゃんこんなん。わー、絶対おいしい、これは確定です。じゃあこれを切りますか。うわー、熱いんじゃないこれ。ちょっとニンニクと、あとネギを散らして、はい、ということでこんにゃくステーキの完成です。じゃん、どう、できたから呼んでみますか。実は JA グループでも電気を
を始めたんだよ。 JA 電機の3つのポイントは、お得、簡単、安心。ポイント1、料金がお得。農業用施設もお得になるよ。ポイント2、手続きが簡単。用意するのはこの3つ。ポイント3、安心して使える。 JA 電機に変えても電気が送られてくる仕組みは同じ。詳しくは JA 電機ホームページまで。さあ、それでは食べていきたいと思います。いただきます。じゃあまずはこんにゃくステーキの方から。あ、美味しそう。いただきます。うん、もう味がすごい染み込んでて、あとこんにゃくのこの食感、あと柔らかさ、めっちゃ美味しい。満足感がある。このこんにゃくだとやっぱりこうさっぱりしたりとかあっさりとかしたりっていう印象が強いと思うんですけど、この焼肉のタレと合わさって、で中にもね味もしっかり染み込んでて、あとこのこんにゃくが本当に柔らかさと弾力のバランスがすごく良くて美味しいです。これは作ってほしい、本当お家で。続いて糸こんにゃくのきんぴら、いただきます。うん、美味しい。糸こんにゃくになると食感が違って、噛んでる時の歯ごたえもすごくいいですし、あと細いから本当中までしっかり味が染み込んでて、麺を食べてるような感覚にもなるんで、このきんぴらでもいいし、あとちょっとスープとかに入れてちょっと麺みたいにして食べるのもおすすめです。今回のこんにゃくのセット、こちらなんですけど、本当にたくさん入ってて、ノーマルなこんにゃくから糸こんにゃくだったり、このげんこつサイズのげんこつ山の玉こんにゃくっていうものがあったりとか、味噌漬けになってる、もうこう味がついててすぐ食べれるものだったり、そういうのも入ってるので、本当にこんにゃくのバリエーションもたくさんあって、いろいろ楽しめるものになってます。ここで真夏ショッピングのお時間です。今日ご紹介する商品はこちら、お肉の宅配肉市場ご家庭用ユッケ、 JA 全農ミートフーズのこだわりが詰まった和牛のユッケ。うーん、美味しい。ユッケズッキュン。ご家庭用ユッケは JA タウンお肉の宅配肉市場をチェック。さあ、今回こんにゃくを調理させてもらったんですけども、普段こんにゃくだとこう和食に使ったりとか、もう限られてきちゃうと思ってる方でも、こういろんなアレンジがこれからできるっていうことがお伝えできたんじゃないかなと思いますし、私も食べてみてすごくいろんなバリエーションがあって、お腹にもたまるしヘルシーでとっても美味しいので、皆さんと一緒に消費を拡大していけるように頑張りたいなと思うので、皆さんいっぱい食べてください。今日紹介したこちらの食べて応援群馬のこんにゃく10点セットは JA タウン新鮮群馬みのり館で購入することができます。11月末まではお客様送料負担なしの極小国産キャンペーンも実施中です。注文コメント欄にゆるふわタイムと記入していただいた方の中から抽選で10名様に番組オリジナルプレートをプレゼントしています。詳しくは概要欄のリンクをチェックしてみてください。群馬のこんにゃく食べて応援してみたいなと思ってくれた方はグッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。それでは次回のゆるふわタイムもお楽しみに。バイバーイ。